トラックは男子 200m 競走の決勝です。この種目の大会記録は2006年中央大南の宮下くんが記録しました22秒37、県中学記録は2002年北方第一の添川くんが記録しました22秒04。それでは決勝に出場します選手を紹介します。第1レーン三浦圭君、福島大さん。第2レーン北野瑠衣君、湯本大一。第3レーン小組周平君、北方大一。第4レーン福田圭司君、若松大雄。第5レーン蛭田陽君、上田。第6レーン山田光平君、福島大さん。第7レーン藤田優斗君、猪苗代東。第8レーン山内博文君、川東。以上の選手によりまして男子 200m 競走は決勝のスタートです。入れればいいなと思って前から、残念ながら北方大一、小栗君。6位ギリギリかな。